埼玉県川越市の観光名所柏横丁で店舗や住宅5棟が全焼し、90歳の男性が死亡しました。21日正午過ぎ、川越市の柏横丁の菓子店室岡製菓から出火し、木造2階建ての店舗兼住宅が全焼しました。火はおよそ5時間後に消し止められましたが、隣接する店舗や住宅4棟も全焼するなど被害が出ました。この火事で出火元の店主室岡富夫さんが全身に火傷を負って死亡したほか、40代から70代の男女4人が軽傷を負いました。警察によりますと、出火当時室岡さんの店は営業中で、揚げ菓子を作るなどの作業中だったということです。警察は菓子作りに使っていた火が何らかの原因で燃え広がったとみて、詳しい出火原因を調べる方針です。